きなりひでチャンネル。どうもこんにちは。金曜日になりました。いきなりひでチャンネル、今週も頑張っております。はい、金曜は例によりましてですね、たまりました川柳を、たまりましたっていうとなんかね、大変失礼ですけども、あの月曜火曜木曜ね、折に触れて紹介しようと思いますけれども、まあ、残念ながらね、時間が来てしまうのもありまして、でもね、いい川柳いっぱいあるんですよね。持ち帰り、それは立派な窃盗です。ちょっと刺激の強い川柳ですけどね。シャンプー、ボディーソープ、リモコンの電池、携帯の充電器、化粧水、トイレットペーパー、ドライヤー、茶葉、等々。今、旅館やホテルで、過剰な持ち帰りが問題になっており、先ほどの品々は実際に持ち帰られてしまった備品たちです。昔から言いますけどね、旅行に行ってホテルに泊まる、そうするとシャンプー、リンスとかね、あのぐらいは例えば余ったらちょっともったいないからもらってっちゃおうかということはよくありますけど、その辺にこう部屋にある備品をですね、持ち帰ってしまうというね、豪のものっていうか、泥棒がいまして、泥棒ですよあれは、絶対いけないですよね。だけど私今までいろいろ聞いた中で、一時ね、この頃は聞いてないですけど、あのテレビ局とかね、ああいうところでもね、ものすごく盗まれるものが多くて、というあのピアノなんかね、取られちゃったとか、そういう話いっぱいあるんですよね。大きいグランドピアノをですね、スタジオに置いてあるじゃないですか。でそれを何人かで来てね、ガーッと、ね、引きずってですね、持ってく。そうするとテレビ局の人はね、グランドピアノ、あのでかいやつが今盗まれている最中だったら誰も思わないですからね。修理に出すんだとか、あ、違う場所に移動させるんだとか、なんか勝手に思ってくれるわけですよ。それでしばらく経つと気がついて、え、あれ泥棒なの。それで調べたら他のものもね、結構持ってかれていたというな、そんなのありましたよ。なんかね、瓶ごと持ってっちゃうんですって、シャンプーも、リモコンの電池、携帯の充電器、化粧水。まあまあ、これはね、やってはいけないことですね。過剰な持ち帰りは立派な窃盗ですよね。ホテルも旅館も泣き寝入りせずに、厳しい対応をしてほしいですという。なかなかね、それ、持ってっちゃったんですかとか、例えばお客さんが部屋を開けてチェックアウトするときに、急いでそのお客さんの部屋に行ってですね、今まで泊まってた部屋行って、中みんな見て、あれあれがない、これがない、あなた持ってっちゃうじゃないですか、ちょっとスーツケースの中見せてくださいって言えないですよ。それは言えないですね。私の友人は、これは盗みとは全然違いますけども、よくある話で、料亭がなんかで酔っ払ってね、よろめいてね、立派な絵を破ってしまいまして、ぶつかって弁償するんでえらい騒ぎになったことがあります。それから屏風とかね、ああいうのに突っかかって破っちゃうとかね。いやいやいや、やっぱりね、怖いですね。でも出来心とは言えないですね、ここまでやるとね。やってはいけないという話ですが、大谷さん、川柳才能素晴らしい。埼玉のウィリアムさん。4月30日の新聞各紙に、伊藤園のペットボトルのお茶、多いお茶の大谷選手とのグローバル契約の広告が4面を使って出ていました。あ、そうですか。世界4カ国60の新聞でのプロモーションとの記載でした。大谷選手のこの製品に記載した川柳、いつの日も僕のそばにはお茶があるの写真も掲載されていました。野球の才能だけでなく、川柳の才能も素敵ですね。これは大谷さんが読んだんじゃないと思いますよ。コピーライターが考えただと思いますけどね。いつの日も僕のそばにはお茶がある。で、大谷選手はね、前なんか13社でしたっけ?スポンサー契約しているっていう。ある雑誌にね、一件につき10億円って書いてありましたよ。本当なんですかね。それぞれのケースで違うんだろうと思いますけども、そのぐらい取るんですかね。10億。それでさらに複数年契約。これが常識でやると。なんかね、
大谷翔平さんを見てると、そのお金と彼はリンクしませんけども、でもね、冷静に考えるとすごいもんだなと。でも奥さんとね、まみこさんとおっしゃいましたっけ、黒の系統のね、スーツかなんか着て、イベントに参加された時の、奥様が持っていたバッグとか、ブランドのすごい高い、ギンギラギンのものは一つもなかったそうですね。だけど、そういう程の良い、お値段のものをね、すごくおしゃれに着こなしてて、さらに驚くのは、それが出るとね、その商品が完売するっていう話なんです。だから見る人が見れば、あ、どこそこの、なんとかっていうブランドねっていうのは、わかるんでしょうね。で、それ買いに行っちゃう。信じられませんけど、そうなんですって。それと、もう一つ、これご紹介しましょうか。聴衆も熱狂馬場の河津掛け。なぜ今頃こんなのが出てきたかというと、もう時間経っちゃいましたけども、注目された衆議院東京15区の補欠選挙では、乙武陣営の区議が他陣営に引き倒される動画がネットで拡散しました。そうですか。ハンセン、ブロディにも決めた馬場の大技、河津掛けが補欠選挙で見られるとは。しかし結果は両陣営とも共倒れとなりました。翼の塔って言いましたっけ？あれはね、私の素人考えですけど、絶対いかんですよ。あんなことね、選挙運動中にありだったらですね、で、またね、そういうことをした政党に一票を入れて当選させなかったからいいですけど、あれ当選したらね、やっぱり大問題になったんじゃないですかね。そうか。でもこの方はね、昼の街関連さんですけど、ハンセン、ブロディにも決めた馬場の大技、河津掛けって書いてありますけど、私、河津掛けで一番覚えてるのは、力道山が、ルーテイズの岩石落としをね、バックドロップですね。あれで後頭部打ってね、失神しちゃった。そういうことがあって、負けたのがありましたけども、すぐ防衛策としてやったのが、河津掛けだった。こういうのが、酒場のプロレスファンの間ではね、流行るんですよ、話が。嬉しくなっちゃう。さあ、それじゃあ今日の最後の川柳というか、今週の最後の川柳で、そしてその後発表する株式会社野口医学研究所の良かったでしょうに選ばれた川柳を最後にご紹介します。丹沢の借景生かし竹踊る。丹沢の借景生かし竹踊る。丹沢の向こうの山のね、大山はじめとしていろいろいい山があるじゃないですか。その借景を生かしてね、竹、バンブー、竹がですね、踊っているように見える。これはですね、地元では竹沢アートフェスティバルと言うんだそうですが、それが行われて、散歩道のね、空き地に竹で作られた芸術作品が丹沢をバックに展示され、道行く人の目を楽しませてくれたということですね。はい。神奈川県のね、80歳の秋兵衛さん。なかなかないい芸術作品ですね。ありがとうございました。秋兵衛さんには野口医学研究所の良かったでしょうをプレゼントします。今週の良かったでしょうはノコギリヤシプレゼントです。前立腺肥大症に伴う症状に効果があると言われているノコギリヤシのエキスですね。このサプリメントにはスッキリハーブのノコギリヤシエキスが 320mg 配合されています。その他にもカボチャ種子オイルや膀胱炎、尿道炎などの尿路感染を予防すると言われているクランベリーエキス、そしてリコピンも含まれており、残尿感が気になる、すっきりした、そういう方におすすめのサプリメントです。ということで、株式会社野口医学研究所のノコギリヤシエキスのサプリメントをですね、秋兵衛さんにプレゼントさせていただきます。さあ、来週もですね、川柳その他数々のご意見をお待ちしております。アドレスはすべてこちらです。こちらです。お待ちしております。来週もよろしくお願いします。では今週はこの辺で失礼します。ではでは。